なんとあのライズハイブリッドとロッキーハイブリッドが道路運送車両法の基準に適合していることが確認されました。本日国土交通省より立ち会い試験などの結果、ダイハツムーブキャンバス、ダイハツロッキーハイブリッド、トヨタライズハイブリッドの3車種について道路運送車両法の基準に適合していることが確認されたことから出荷停止の指示を解除するとの公表がございました。この結果をもって停止指定取り消しとなった車種を除く全ての現行生産車種における基準適合性の確認が完了し、出荷停止指示を解除いただくこととなりました。今後仕入れ先や販売会社と密に連携しながら準備ができ次第順次生産出荷を再開してまいります。ついにロッキーとライズのハイブリッドモデルが基準適合となったのは悲願でしたね。最初の犠牲者がロッキーとライズのハイブリッドモデルだから、ついに悲願の目標を達成できて私としても嬉しい限りでございます。出荷再開に関してはムーブキャンバスが4月23日からとなっているものの、ロッキーとライズのハイブリッドモデルも今後仕入れ先や販売会社と密に連携しながら準備ができ次第順次生産出荷を再開するとのことなので、引き続き安全品質を最優先することを再徹底した上でお客様に一日でも早くお届けできるよう努めていくとされております。ここからロッキーとライズのハイブリッドモデルの名誉挽回につなげることができるといいですね。